どんな目標がある？まあ、決勝乗れるように頑張りたいです。それはみんな認めてくれた方向ですね。ヨパンパンではみんなダメなの。その決勝ですけども、ちょっとね、なかなかその去年乗ってからしばらくないですけど、ちょっと怪我の影響とかもあるとか、そういうわけじゃなくて、まあ、全然ないですけど、全然ないけど、まあ、みんなが強いだけで、そうですか。上に上がった頃の方が結構順調に。ああ、そうですね。上がったすぐは良かったんですけど、その時はすんなり出してくれたとか、かけやすかったとか。ああ、そうですね。結構自分のレースに乗ってたんで。全部前回とかのレース見たんですけど、はい、結構順位とかでもいいレースして、悪くはないかなっていう感じは。そうなんですよ、悪くはないかなと自分でも思うんですけどね。はい、もう一つ、ね、もう一皮かければ今の課題っていうのは、まあ、スピードとかダッシュはないんで、はい、その辺が結構課題かなと。客室的には気にしないですか？まあ、なんもないんですけど、これといったことはバランスタイプ、バラン、まあ、ちっちゃくバランスを取ってるちっちゃく、まあ、もしかしたらダッシュはちょっとない方が。一番の、まあ、すんなりジャンダーかけさせてもらったら抑えて、すんなりなかなかね、すんなり、そうそう、最近だったらすんなりのかけさせてくれない。前回も予選ボーンと突っ張られてるのがあったので、最終日も突っ張られた。そうですね、まあ、後ろの人に迷惑かけたばっかりなんで。まあ、でもその時はその時で対処して、いろいろ資料見たら、見たんですけど、ちっちゃい頃から競輪選手になるのが、小学生の頃からって。ああ、そうです、小学校の時から一応。なんで小学校の頃から？で、野球してたんですけど、うん、野球肘で怪我して。野球肘だったんですか？競輪は身近にあったんですか？結構身近に、結構知り合いの人からも選手目指すように言われてたんで。競輪場近くとかそういうわけじゃない？あ、近いですね。あ、近い。10分かからんとこぐらいなんで。昔から競輪場連れててもらってたんですか？そう、何回か行ったことがあります。で、もう小さい子供の頃から選手になろうって。じゃあここも、もう競輪選手になるのは前提に自転車が入って。そうですね、うん、